間違えたようですね。失礼。なんちゃって。あ、BKB です。はい。まあ、ちょっと今日はね、一風変わったあのドアのお話をしたいんですけれども、どうですかドア、皆さん。ドアと聞いてどんなイメージをお持ちですか、皆さんは。まあ一般的には建物の出入り口のドア、あるいはその内部のドアなんですけれども、まあドアはさまざまな表現に使われることがあります。例えば、君の心のドアをノックしろとか、君の勇気のドアを叩くんだとか、ドラえもん何か出すよ、仕方がないのび太くんはどこでもとか。まあそんな例えに枚挙にいとまらないドアですが、今日はそんなドアにまつわる素敵な物語を皆さんにお見せしたいなと思ってます。おや、早速物語のドアが開くようです。うお、寒っ。これもう一枚上着いる日やな。いかがだったでしょうか。いやー、ありがとうございます。素敵な物語でしたね。あの季節の変わり目なんかに皆さんがとてもとても体験しうるであろう素敵な物語。もう一枚いるやんみたいな。もうここ寒いやん、風邪ひくやんみたいなね。まあ、あの女子なんかはね、ここで上着を取りに部屋に戻ったりもするんですけど、横着物の方多いですからね、こうブーツ履いてる人とかも脱がずにね、靴のこの辺でこうこうやってこうやってね、これで汚れてないみたいな。あれ汚れてます。はい。それではここからもう少し短めの物語を連続でご覧に入れたいなと思います。ご覧ください。連続でネクストドア。うわ、2人でカラオケとか久々やな。めっちゃ歌うわ。何歌おうかな、マジでよ。ヒーロー。おい、ここ荷物置かんといてって言ったやんな。はーい、はいはい、あーはい、あ、すいません、うちテレビないんで。お邪魔します。あ、へえ、これがケンジの新しい引っ越し先。一人暮らしで、こんな綺麗くしてる男が。めっちゃ綺麗、めっちゃ綺麗と思う。これ風呂とかトイレは別ってこと。マジでそうなんや。これセパレ猫飼ってる。あ、お腹痛い。トイレトイレあった。コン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 、あ、コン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 、あ、そうそう、あ、ヨーグリやった。うん、こっちのドアかな、こっちのドアかな、迷うけどどっちにしようかな。うーん、こっちで。よかった、これガクトさんいるならこっちで正解っすよね。めっちゃおもろいやん、お前その話。お前のさ、その高校時代の話俺聞くんがめっちゃ好きやねんか。もう一回ピンポン。あ、ちょっと待って、待って。あ、はい、あ、はい、はい、どうも。はい、じゃあこれで。はい、はーい。ピザ来ませーん。いかがでしょうか。十人十色のいろんな物語をご覧に入れることができました。ちなみに僕が一番好きだったのは、あの猫飼ってるです。はい、非常に可愛かったです。今日は皆さんの心のドアを開くことはできたのでしょうか。まあ次の未来のドアが開くその時までごきげんよう。さようなら。静電気。びっくり、感電、ビリビリ、ビリビリ。